およそ700メートル先、目的地周辺です。愛知県民の森の管理棟に行ってみますね。県民の森キャンプ場に来てます。やっと設営が終わったのでちょっと見てみましょう。夜になったら焚き火をします。これが今日の寝床。電気毛布も入ってて完璧ですね。今日温風ヒーターも持ってきました。電源付きサイトなので寒くなったらストーブもあります。焚き火台兼コンロ、ランプ、こんな感じで今日はもう貸し切り状態ですね。一区画がこんな感じ。炊事場もあります。次はキャンドゥで買ったこの鉄板を使って肉を焼いていきましょう。もうワイルドに。肉厚だなこれ。
かな。切ってみよう。あ、ちょっと焼きすぎかな。うまっ。うますぎる。めちゃくちゃうまい。結構広いな。ちょっとキャンプ場行ってみよう。これが案内図。常設